これが私の新しい衣装。素敵ですね。私この衣装に負けないステージにしてみせますから。あのプロデューサー、ちゃんと拭かないと風邪をひきますよ。何ですか？私が心配したらおかしいですか？もう失礼ですね。プロデューサーが倒れたらみんなが心配するじゃありませんか。私は大丈夫ですけど。水と緑とみんなの声のハーモニー、この歌声の虹を空の向こうまでつなげてみせますね。正面は OK、 問題ないわね。じゃあ後ろはこのアングルもいい感じかな。すごく可愛いし、サイズも私にぴったり。こんな衣装が作れるなんて、美咲さんはすごいな。今度のステージ、この衣装を着て、思いっきり。ちょっとプロデューサー、いつからそこにいたんですか？違います！私はただプロとして衣装の出来栄えに満足してるだけですから。見とれて夢中になってるみたいに言わないでください。私そんなに子供じゃありません。はい、もちろんです。自分の気持ちをきちんと相手に伝えられてこそ一人前の大人らしい。プロのアイドルとしても自分の気持ちを。この衣装本当に素敵です。もらった時びっくりしてすごく嬉しかったから。こんなに自分にぴったり合って可愛いと思う衣装めったにないと思います。だからその私のためにありがとうございます、プロデューサー。どうでしたか？私ちゃんと伝えられましたよね、自分の気持ち。本当ですか？それならいいですけど。私美咲さんにお礼を言ってきます。それじゃあ失礼しますね。お疲れ様です、プロデューサー。撮影これで全部終わりですか？仕事ですからこれくらい平気です。それよりこの PV って完成したものはいつ見られるんですか？いえ、プロデューサーの手間がかかるだけならいいですけど、他の方々のご迷惑になるなら。今回の PV ですけど、プロデューサーはどう思いましたか？
これからこういう仕事増えると思いますか？そんなの当たり前じゃないですか。嬉しいに決まってます。憧れていたものが形になっていくたびに、アイドルになった実感が湧いてきて、私は本当にアイドルになったんだなって。もちろん今で満足してなんかいませんけど。プロデューサー、ありがとうございます。だからってあまり無理はしないでくださいね。プロデューサーに何かあったら私。私のために無理をしたとか、そんな理由で倒れられたりしたら困りますから。それにプロデューサーの自己管理なんて信用できないし、いい気にならないでくださいね。